かしこまらないでください。この身は高貴なものですが、ここへ来たのは身分を隠し世を渡り歩くため。あなたの腕を見込んで頼みがあります。今から私の護衛になっていただけませんか。心配しないでください。危機が訪れれば私も手を貸しますので。ズレズレなるままに日暮らし、硯に向かいて浮世の風景は幾千年も変わらないというのに、人の世とはこうも白露と泡のように儚い。この美しい風景もそばに誰もいない以上、私の不変を引き立たせるだけ。雨なんて大したことはありません。まだ雷も鳴っていないのですから。あら、雷が怖いのですか。この世で唯一無二の高貴なるものであり、最も恐ろしい雷帝の化身があなたのそばにいるというのに。冬将軍も来たのでしょうか。晴天でさえ雷帝の光を遮ることはできません。雨が降らずとも信頼を下せます。あの木を見ていてください。ん？分かったからもうやめて。そうですか。朝の挨拶をしたそばからあくびをするなんてたるんでいる証拠かと。ですが今回はその無礼を許しましょう。おはようございます。甘味が食べたいですね。え？いけませんか？こんな時間に甘いものなんてとは一体。以前は将軍の身分によって甘やかされていたと。そうだったのですね。夜の流れ星について知りたいのですか？瞬く間に流れゆく天の光です。え？実はあなたが流れ星？空を駆けるものは天狗だという言い伝えがあります。あなたも天狗だったのでしょうか？私の命によりこの世のすべての雷鳴を鎮めました。今夜はゆっくりと眠れることを願います。雷帝と稲妻は刹那に去りゆく。だからこそ永遠を望むのです。いえ、望むだけでは足りません。必ず永遠をこの手に。魔王とはとても恐ろしいもの。この身が誕生した意義も魔王に耐えるためです。そしていつか内なる存在は永遠に触れることができるでしょう。あなたは今や私のそば用人です。言い換えれば幕府に対して有益で私に忠誠を誓うものであると判断しています。護衛とは言いましたが、私が危険に陥った時にかばう必要はありません。将軍の作りは丈夫で、壊れた時は替えも効きます。ですので身の危険を感じた時にはこの将軍を前に突き出してもらって構いません。稲妻の薙刀術と剣術、それに刀の鍛造技法は基本的に私が伝授したものです。そこから人々の個性によって枝分かれしていきました。どうでしょう、私の人たちをもう一度受けてみませんか。それでもまだ無事であれば、あなたに稲妻で流派を開く許可を与えましょう。はあ、武道の精進とはどうしてこうも人を引きつけるのでしょうか。外の世界ではそんなにも長い間雷元素の神の目が現れていないのですか。私にはいくつかの制約があるため細かいことは言えませんが、神の目を授けることは私の意志とは無関係です。
重要なのは人々の願望、そして共有したいこと。特にありません。それよりも、なぜ神の目を持たないあなたが元素力を使えるのか気になります。話してくれますか。体は消え、夢も失いましたけど、彼女は神王となりました。それもまた永遠です。あの人ですか。最初は油揚げに誘惑されるような方でしたが、まさかこんなにも策略に秀でるようになるなんて、実に喜ばしいことです。しかし、私のためとはいえ、彼女に計られたのはやはり少し気に入りません。今度会った時、きっと笑われてしまいます。であれば先手必勝、先に彼女に一太刀浴びせるとしましょう。どうせ彼女なら買わせますし。上里家の者であり、稲妻名門の筆頭を行くにふさわしい人物です。綾とは以前、三奉行事務中に様々な手段を講じていましたが、その忠誠心に一点の曇りもありません。咎めずともいいでしょう。上里家の者であり、稲妻名門の筆頭を行くにふさわしい人物です。え、将軍と評価が全く同じ。ではこれならどうでしょう。綾香は剣術にも秀でています。忠実な志士であり、優れた武芸を有し、豪傑の二文字を背負うにふさわしいものです。あの者がいれば九条家もまだまだ栄えるでしょう。どなたのことでしょうか。ああ、花火職人の刹那の幻像を作り、夏の幻想に酔いしれる人。彼女も我が民の一人です。お、天領奉行の領地で花火が上がっている。まさか彼女が。彼の神の目を奪いそうになったことは、私に責任が全くないというわけではありません。しかし、謝罪でしたらやはり将軍に行かせた方がいいでしょう。まあ、私も反省はしますが。おろばしは確かに私が切り伏せました。しかし私は三五宮の民にそれを渡墨大御神として祭り上げることを許可しました。今の三五宮は鳴神文社を破壊し、幕府を裏切ろうとしています。彼女は渡墨大御神の荒人神の御子として責任を取らなければなりません。あの子は将軍を作る時にできた副産物です。彼を制御しないのは、私の心の中で彼に対して借りを覚えているからでしょう。誰でしょうか。かつて彼と首席を共にした時、私はただの影武者で神々の末席に属していました。彼はそのような選択をしたのですね。しかし、これからの時代も彼は多くの人と縁を結んでいくことでしょう。風神の化身は今もその名前を名乗っているのですか。正直、初めて彼と会った時から相性が合わない感じがしていました。それ以外の印象は、お酒が強いことくらいですね。私は彼女の謙虚さを高く評価しています。謙虚さも確かに智者の美徳ですから。ブエルの権能をもってすれば、想像を超えたようなこともできるのに、彼女はそれをただ是正と守護のためにしか使いません。本当に優しい神です。ライデン将軍はかつて、私の意志に揺らぎがないか確かめるため、私と意識空間で数百年にわたる決闘を行いました。ですが、
あなたのおっしゃったフリーナさんは、人間の身でありながら、500年にもわたり演技を貫いた。それはいついかなる時も精神的な戦いを繰り広げることに変わりなかったことでしょう。私は彼女の意志がすでに神の領域に達していることを認めます。何かあるなら言ってください。雷の日に桑原といえば大事には至らない、そう人々は信じています。もし私が起こした雷であれば、あなたに害はなしません。ですが、自然現象の雷の場合、そうもいかないでしょう。鎮節という本に書いてあるのは事実です。あれは彼女が島のことで忙しくしていた頃のこと。私は影武者として彼女の名を借り、軍人に現れました。しかし、その後の物語は、人々の憶測に過ぎません。私はもともと、剣術に魅了された武人。民を感化させる美徳など、持ち合わせていません。永遠の追求は、一種の逃避に過ぎません。私が最後に取った方法も、甲羅にうずくまる亀のようなものでした。しかし、亀とはもともと長寿の象徴。永遠を追求すれば、必然的にそのような形になるのかもしれませんね。恐怖の由来。それは私が500年前に彼女の死と、あの出来事を目撃したから。しかし、あなたでしたら、きっとすべての人を救えるでしょう。あなたでしたら、きっと世界をも救えます。私が稲妻のすべてを覚えているように、あなたが私を覚えている限り、私は永遠に生き続けることができます。愚問です。この世には、やらなければならないこと、そしてやってはならないことの2種類のみが存在します。私に料理を作らせないでください。基本的に私は何でもできますが、料理だけは本当にダメなんです。将軍の言ったことは無視してください。甘いお菓子が好きです。虫歯になったら変えればいいだけのこと。永遠の追求に影響するわけがありません。愚問です。この世には、体を維持するための栄養素と、そして、体に害をもたらすものの2種類のみが存在します。よく知っている味です。悪くありません。後ほど食べますので、そこに置いておいてください。体の機能に支障が生じます。下げてください。美味しいですね。心も穏やかになっていくのを感じます。ありがとうございます。見栄えは悪くないようですね。どうやって作ったのでしょう。すみませんが、お断りいたします。今日はあなたの生誕の日でしたか。私と城へ戻り、全旗本の前で祝辞を読みましょう。恥ずかしいからやめてほしいと。そうですか。誕生日おめでとうございます。今日は一緒にお祝いをして、一年で最も印象に残る素敵な日にしましょう。そして来年の今日もまたお祝いを。こうやって続けていけば、永遠の幸せを手に入れることができます。我が流派、諸伝の位では、太刀の九孔剣士の性、それと、薙刀の基礎が学べます。他の流派と大差はありません。いや、正しくは、他の流派が私のと大差がない、ですね。我が流派、中伝の位では、剣術に必要な構えの変化を学び、薙刀術に必要な
きりと返しの断りを理解する必要があります。我が流派回伝の位では奥義を学ぶ必要があります。しかしそのほとんどが元素力を使うためただの人間には難しいでしょう。世に出回る大半の流派はこの境地に触れることさえできません。奥義中の奥義、無双であり無双の人たち、あなたが練習に付き合ってくれるのなら私はより早くて強い人たちを繰り出せる気がします。